everyone, it's me, Chigusa. Today, I have a big announcement. はい、ということで今日は皆さんにお知らせがあります。現在、皆さんからたくさんの英語学習に対する質問というのを、毎日いただいております。その中ですごく多いのがリスニング力上げたいんですけどどうしたらいいですか、リスニング苦手なんですとか、あと発音を良くする方法教えてくださいとか、そういったリスニングだったり発音だったりっていうお悩みのご相談が非常に多くなっております。それに伴い、リスニングは私のブログの方でリスニングのトレーニングの方法と実際に、皆さんができるトレーニング一緒にやっていったりとか、あと発音に関しては大人のフォニックスっていうものを、YouTube の方で動画を上げさせていただいて、もう本当にたくさんの方々から、わっできるようになったとか、リスニングが急にでき聞こえるようになりましたとか、もう目から鱗ですとか、本当に嬉しい、コメントいっぱいいただきまして、それと同時に、こうちょっと英語学習まではまだ自信がないけれども、ちょっと発音が上手になったって自分で感じることができたし、リスニングもできるようになったので、このままもう少しトレーニングを続けたいですとか、英語はまあある程度できるようになったんだけど、次のステップとしてちょっと発音の方を鍛えていきたいとか、そういう前向きな、皆さんのコメントもいっぱいいただきました。そしてこれは私の YouTube チャンネルを、YouTube チャンネルを登録していただいた方の特権というのかな、ちょっと実は私のミスで、この発音の、発音を良くする方法の動画を撮ってたんですけれども、それが、公開されてしまいまして、30分ぐらい公開の状態でして、それを見た、リスナーさんの皆さんから、このプログラムはいつスタートするのとか、まだですかとか、どこに詳細ありますかとか、たくさん、お問い合わせをいただきまして、状態になってしまってはいたんですけれども、この度ついにやっとはい、できました。プラスワン英語法フォニックス発音塾がリリースされることになりました。本当にこれはたくさんの、コメントいただいたリスナーさんの皆さんだったりとか、いつもメッセージをくださる生徒さんだったりとか、本当に皆さんのおかげで、ここまでできました。本当にいつも感謝しております。そしてようやく準備が整いましたので、こうやって皆さんにご報告することができました。内容気になりますよね、どんな内容なんだっていう、ちょっと皆さんワクワクしていただけるんじゃないかなと思うんですけれども、内容の方なんですけれども、私2月半ばぐらいにプラスワン英語法をリリースしまして、そのプラスワン英語法が暗記禁止、辞書禁止、そして15分以上の勉強禁止ということで、今までにはない学習法で、そういった形の指導アプローチで皆さんに学習をしていただいております。今回ももちろんプラスワン英語法、そして私なので、発音塾の方も、今までにはない、発音トレーニングの方を、やっていきたいと思います。これは私が子供にもともと教えていたので、まあ、今もいるんですけれども、その子供に教える方法、メソッド、まあ、子供キッズを教えてたから、あの子たちがいたから本当にできたメソッドにはなるんですけれども、この発音塾もそのメソッドをふんだんに使って60日間しっかりトレーニングして鍛えていってもらいます。発音記号はありません。発音学
習っていうと発音記号がいつも登場するんですけれども、プラスマン英語法では発音記号は登場しません。というのもなぜならじゃじゃん、私が発音記号を全く知らないからです。いや知らなくて本当大丈夫なのって、もちろん不安な方もいらっしゃるかと思うんですけれども大丈夫です。というのも私が運営しているその子どものスクールの子たち、スピーチ大会とかスピーチコンテストとか暗唱大会とか出たら、絶対に賞をいただいてきます。優勝だったり入賞だったりって絶対にいただいてくるんですけれども、彼らももちろん発音記号は分かりません。これは私の考えなんですけれども、発音は知識ではなく体得です、スポーツです。ということで発音記号をなくして体得する、体に染み込ませる形で、トレーニングをしていきます。基礎がぎっしりです。こう大人の方を見てると本当基礎がないだけでもったいないなっていうところがたくさんあるんですよね。もうこれ基礎だけできればもうすごいことになるのにっていつも思うんですけれども、やっぱり大人の方ってどうしてもちょっと基礎をこう抜かしがちっていうところが傾向がありますので、私のプログラムはしっかり基礎を、やっていただけます。しっかり基礎トレーニングをやっていただいた上で、応用トレーニングっていうのに移っています。そういうか、計算されたカリキュラムになってます。ただ基礎は基礎でもプラスワン英語法、この名前の由来の通り自分のレベルのプラスワンをいつも挑戦してほしいという思いがありプラスワン英語法っていう風に、名をつけているので、この基礎学習の中でもご自身に合ったレベルで基礎トレーニングができるようにカリキュラムの構成がされています。発音力はもちろんだけれどもリスニング力もやっぱ上げたいし英語脳も鍛えたい、そんなトレーニングもぎっしり60日間詰まっております。よく聞く OK repeat after me だけのトレーニングになりますとどうしても英語の上達っていうのは難しくなります。私がすごく指導する上で大切にしているのは、自ら挑戦し自ら気づいていく、これができると英語上達が非常に早くなると考えています。なのでただただ先生のオウム返しをするトレーニングだけではなくって、自らが挑戦できるトレーニング、例えば文字をなくしてリスニングを鍛える、そういうトレーニングを入れたりだったりとか、あとリスニングを鍛えるために今度はちょっとライティングをしてみたりだとか、あとはお手本がなくても言えるかっていうお手本なしトレーニングっていうのもあるんですけれども、いろんなトレーニング、いろんなアプローチの仕方で、皆さんの発音力、リスニング力、そして英語脳をどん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 鍛えていく、そんなトレーニングが60日間ぎっしり詰まっております。毎日トレーニングです。なので本当に汗かきます。本当に本当にスポーツです。これはたまにねこう発音トレーニングとしてレッスンをやったりだとか対面レッスンやったりとかスカイプをやったりとかスカイプレッスンでやったりとかするんですけれども、ほぼほぼ生徒さんみんな暑いって汗かいてます。ということで発音はスポーツです。プラスワン英語法ポニックス発音塾の特徴、今までにはない学習法の特徴を3つご紹介させていただきました。発音がまあ上手になってくると、英語に対する自信が全然変わってきます。で英語に対する自信が変わるということは英語を受け入れる器が大きくなる、なのでその状態で英語学習をするとどんどん吸収していくっていうメリットがあったりとか、あと本当に次のステップに使っていただいたりとか、発音っていうのはトレーニングすれば必ず結果が見えるものにはなりますので、なのでできて楽しいが味わえるプログラムになっています。
大人のフォニックスの動画でも、よくコメントいただいてたんですけれども、自分でトレーニングしてるとこの口の形、この発音でちょっと合ってるか分かんない、不安だなっていう方も結構いらっしゃいました。で、発音に関してはやっぱり間違った口の形でトレーニングをしても、その癖がついてしまって、ちょっとその癖を取るのにまた大変でっていうことがありますので、しっかりとした基礎をつけて、その中で、継続的にトレーニングしていってもらうと、どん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 身についていきます。もしプラスワン英語法発音塾ってどんなんなんだろうって、ちょっとワクワクしながら、ちょっと興味がある人はぜひ、詳細の方に、詳細 VTR 動画が載ってますので、載せてますので、ぜひご覧ください。そしてまだ始まってないんですけれども、もうすでに私一人でワクワクする楽しい企画を実は考えてるんですよ。ちょっとまだ言えないんですけどね、まだ言えないんですけれども、もうすごい楽しいんです、ワクワクしてるんです。早く実現したいなって思っています。はい、それではもし興味がある、方はぜひぜひ詳細 VTR を見て、お待ちしております。 OK! I will see you and have a nice day! Bye bye!